は、のの木木に属する落葉堤木別名、嫁の涙。北海道南部以南の森林に自生する。葉の上に花が咲くのが特徴である。クロンキスト体系では水木化に分類されていた。落葉性の低木で高さは1.5メートルから3メートル程度、太くはならない。若い枝は緑色で、無毛、あまり木質でない。葉は、 五星、楕円型で、長さ6から12センチメートル、楕円型で浅い緑色で柔らかい。その円は、低い巨子になっており、それぞれの先端が少し突き出す。私有一種。花は、単緑色で、脂肪界、花弁は3から4枚。4月から5月にかけて、葉の中央に1から2個または数個の花が咲く。秋になるか実は、 黒い液化で種子を2から4個含む。この液化は甘みがあり食べられる。花とは、本来は一つの枝の先端に生殖用の葉が集まったものであり、目のできる位置に作られる。従って、通常は葉に花がつくことはない。この植物の場合、進化的には、果樹は溶液から出たもので、その軸が葉の主脈と融合したためにこの形になったと考えられる。 名前の由来は花イカダであり、花の乗った葉をイカダに見立てたものである。変種として、南西諸島に、琉球花イカダバリエーション、ロウユキアンシス、台湾に、台湾花イカダバリエーション、ホウモザナが分布する。同族には、H チャネンスス、H ヒマラカがあり、中国南部、ヒマラヤに分布する。ありがとうございます。